阿波罗新闻网独立感言新颖放眼看世界展望新中华。ロシアによるウクライナへの軍事侵攻は1ヶ月以上続いており、国際社会の関心が高まっています。欧米諸国は対ロシア制裁を拡大し続け、この反戦の怒りはプーチン氏の隠し子と噂されるルイザ・クリボノギク氏にも及んでいます。イギリスのデイリーメール紙によると、ルイザさんは現在母親とサンクトペテルブルクの豪邸に住んでいるといいます。発覚のきっかけは配信データベースのハッキングで親子の住所がバレました。2人はドイツの建設会社エンゲル&ボエルカーズが建設したサンクトペテルブルクのフォンタンカ76丁目地区にある4306平方フィートの豪邸に住んでいるとのことです。18歳のルイザさんはロシアのプーチン大統領と45歳の愛人スベトラーナ・クリボノギク氏の隠し子と噂されています。ロシアとウクライナの戦争勃発により、彼女のインスタグラムアカウントにはふんどするネットユーザーたちが殺到しました。